こんにちはですね。失礼しました。こんにちは。今紹介していただいた通りで、僕付け加えることはありませんので、サクッとですね、メンバー紹介をしていきたいと思います。一番向かって左側が千葉から来ました宮崎。隣が神奈川から来ました根岸。隣が埼玉から来ました富山。神奈川から来ました富谷と言います。よろしくお願いします。ですね、ちょっと曲数は僕のグループさんより結構多いので、どんどん進めたいと思いますけれども、1曲目はコンワイスターという曲です。これは宮崎のオリジナルソングですね。オリジナルで作曲してくれました。皆さん、こんにちは。お招きありがとうございます。今日お付き合いいただいて、大切な演奏を聴いてくださいという、そういった内容の曲ですね。はい、じゃあ、Vamos。ボリビアのカーニバルで使われる踊りの一種で、ペピーノって道化師の名前なんですね。なんか道化師が怪人でまた生き返る、そういうなんか踊りを表しているんだそうです。じゃあ聴いてください。
ですね、次も次はクエカでパロミーター、小鳩の空間という曲です。これはですね、我々の元メンバーで最近亡くなってしまったんですけども、増沢という男がいまして、その彼が作曲した曲です。聴いてください。C'est parti, vite.ピンクの曲という、ピンクをイメージして作った曲ということになっております。Masakus Power.
こいいな。ありがとうございました。自分にあった喧嘩祭りの。ですね、改めてご紹介いただくのをまして。アルトゥーラス、1.2万円の曲でして、高い山が連なってすぐに思われている、そういうようなイメージの曲です。寒いですね。高い山のイメージがつかんでいただきました。それともちょっとチャランが寒かったかなみたいな最後、チームの最後の曲になります。失礼。もう一曲あります。まだちょっとやりますね。次は弾き方という曲です。弾き方のように、これもオリジナル曲。
今度こそ最後の曲に出ます。これはカルタスに有名なボリビアという曲で演奏してくると思います。なんかやってます。どうしたんでしょうか。ちょっとまず紐が切れたようですが、ちょっとその間にお話をしたいと思いますけれども、先ほど紹介いただいたようにですけれども、1979年に関東フォルクローレ連盟というアマチュアのフォルクローレの団体がありまして、そこが夏の合宿を企画したんですね。でその夏の合宿に集まった何人かがグループを結成したのが最初です。あ、もういい。ではボリビア聴いてください。失礼しました。ちょっとおかしいですね。勉強間違えてました。Sia se fino